これがマンゴーの薬箱です。上が朝、下が夜です。夜の方が飲む量が増えます。ちょっと大きいのは割って入れてます。割ると合計8個です。マンゴー、マンタ。待って待って。待って待って、マンゴー。待って待って。マンゴー、お座りは？あんちゃん、お座り。はい、どうぞ。よし。ちょっとお薬よけたりするときとかは鶏の肝を茹でてその中に入れ込んだりしてます。なるべくおやつとかもあげない、ボーロとかクッキーとか犬のおやつもあげない方がいいので、自然の食べ物、じゃがいもの中に入れたりとか鶏の肝に入れたりとかして食べないときはあげてます。手作りフードを作るようになってからちょっとご飯の時にこうやって入れたら食べてくれるようにもなりました。パンちゃんのが食べるの早いです。いつも。パンタ。薬も全部食べれました。きれいに食べたね。パンタンもきれいにしてくれます。食欲があることはすごいありがたいです。マンゴー、ごちそうさま。